はい、どうも皆さん、編集ブラザーズの川田です。その兄貴でございます。今回は言いたいことが2つあります。1つ目はイベントについてです。前回の救援イベントではボスとして荒井弘明が出てきました。4の救援ボスは今までの流れ的に決戦最時まで締めくくるかなと思ったけど、多分次の5コラボでやるんちゃう。そうなんかな。他にもガラスの王では新井のカムロ伝説の始まりや大悟の新共演が軌道が原因した話が見れて楽しませてもらいました。ただ4の時もそうやってか、大悟を楽させようと奔走していたマジマをよく売ろうとしたなと思ったわ。金庫番のミネがいなくなって頭打ち食らったんちゃう。いつも通りの大悟さんやな。これも登場会のためだ。俺が守らなきゃ誰が登場会守るってんだ。で、今回はクリスマスイベントです。実装されたこの3名の美女たち。ナイーブめっちゃ可愛くなってないか。写真写りのせいでしょう。まあ、ナイルは水着を着せればもっと色気が増すと思う。早速性欲全開やん。遅いやないか、姉ちゃん。ただね、今回の3名のうち全てのキャラストが抜かれたんだよね。この調子やと正月イベントも抜いてきそうやな。2つ目はキャラの能力についてです。まずはこちらを見てください。花はバトルスキルで味方全体の攻撃力上昇と予防を開幕で発動するから、開幕で島野優子率いる状態異常キャラのパーティーは完全に潰せる。ナイールはバトルスキルとヒートで体力や状態異常を回復しつつ、自身が待機のためになれば敵全体の攻撃力を低下してくれるから割と優秀やな。リリはバトルスキルが決戦力やと三国を足した能力になっている。それにヒートもタイミングよく発動すれば回復サポートキャラとして活躍できそう。まあこれら生まれたら花とリリーを持っているユーザーがめっちゃ有利やと思う。でいつもならここで話が終わるはずだったんですけど、当ててやろうか。ブラックかキラが出たんやろ。そう、今度はキラ秋山。 SSR の技秋山にキラキラを加工しただけやな。自分を変えるためにこんなもんに頼んのか。能力これになります。これ完全連撃重視キャラだよな。大満で見たら殲滅キャラでもある。まあドンバチの連撃遠征はこれで、大満の殲滅遠征はこれじゃ。いろんな意味で万能やな。以上です。チャンネル登録よろしくお願いいたします。それではバイバイ。